自分でお寿司食べれないからさ、並べてもらおうと思ったらさ、で、お寿司並べてって言ったら、誰これ。携帯で自撮りするとき上から撮ってみ。マジで写り全然違うから。こうやって撮るのとこうやって撮るの。やってみて。だいたい私の写真は、ツイッターに上がってる写真は上から撮ってるから。美人だって言われてんだからさ、もともと美人なんですって言っとけばいいのにね。ライトのおかげですって。正直に言ってしまう。だから怖いよ、みんなに会うのが。有料脇。実際に会うのが怖いからちょっと待って、こうやってライトで照らしながらみんなに会っていい？もし会うときは。ここら辺か？あ、どうよ？これ漏れてんじゃない？これ美人に見えない？なんか言えよな。美人って言えよ。